やが,がってかなり時間が経ったがステラ無事かな今は待つしかない見ろ隊長きっと誰よりもステラ殿を心配しているはずなのに落ち着いて待っているきっと隊長はステラ殿が必ずスターゲートを開くと信じておられるのだああそうだ 俺たちも信じなきゃうー待つだけってのも退屈だな,なんか面白いことねえかなクレーラあなたはキャンシードの技術者だったわねあなたに頼みたいことがあるんだけど、はああんだまどうせ暇だし 行ってみろよありがとう頼みというのはかなり時間が経ったステラ・マリー殿大丈夫だろうか今は待ちましょうユリシス殿を見習うしかないわステラあどどうしたユリ

スターゲーゲトが開いたぞやっ,ほーやりがったなステラステラ待ってて今行くよ迫騎士団これよりスターゲートラインに突入しダークファルスケイブとの決戦に挑むステラジゼルゾディアートたちを救出しダークファルスケイブを倒すんだああわがキャンシード軍も 白洋騎士団に続くぞ元はといえば我らが招いたこの事態必ずやケイブは滅ぼさねばならないそしてこのキャンシードを花が咲く明るく開かれた国へと変えるのだはっ羽上必ずケイブを倒して戻ってきます待っていてくださいはいユリシス殿のがの ステラ・マリー殿を信じて待ったように私も信じて待ちましょうユリシス殿聖騎士行こうあっ必ずダークファルスを倒してみんなで戻ってこようゲエトは開いたのかなステラステラーあっ ステラどこだステラーあの声はステラユリステラ待たせたねユリありがとう。来てくれてうん。 お礼を言うののはこっちの方だよありがとうステラ君の思い確かに届いたようんきっと来てくれるって信じてたありがとうユリ くなっっちゃって何を言われる命の保証すらなかったのにあなたは耐えそして門を開いてくれたあなたには深い敬意を捧げるありがとうステラ・マリー殿ステラ殿あとは我々に任せてゆっくり休んでいてくださいありがとうロザーリンデさんみんなは先に行っててくれ。 僕はステラのそばにいるステラが回復したらすぐ後を追うよその間騎士団の指揮は戦士さんに任せる <music> ありがとう戦士さんそう言ってくれると思ってたよジゼル以外にもアームで打ち上げられた三人のゾディアートが捕まっているはずだケイブ そして議会派との戦いの前に囚らわれたみんなを助け出してくれさあここからが最後の戦いだみんな頼んだぞ しよう答えてくれ私がついていますわ。どの程度か私のその程度か駐輪の時間だ <laughs> <laughs> 力とはこううです命を惜しむな <laughs> 力とはこす <laughs> ささ力が満ちた終わらせようかポラリスよ力を貸してくれこれね終わりだ らせようか準備万端だポラリスよ、力を貸してくれこれで、ね、終わりだ私には向かうとは愚かなやつだ。こい、見せてやる。 大地が裂けるところを <laughs> 愉快だな奏でましょう戦いの旋律を取ってきて力とはこうあうのです <laughs> 命を知らせ力とはこうあうのですそれはど

目に焼き音程度か <laughs> その程度か <laughs> その程度かその程度かこがとどだ奏でましょう戦いの旋律を終わらせようか <laughs> <laughs> その程度か <laughs> <laughs> その程度か <laughs> <laughs> オラリスよ、力を貸してくれこれで、ね、終わりだ当然の結果だな。 さて聖騎士どこへ向かうこのアバロンの中は広大だぞお言葉だがそれはあまり上作とは言えないな。 警部のよりしろとなったジゼルにつけられた護衛はおそらくかなり厳重だと予測されるそれよりもまず捕らわれたゾディアートを解放する方が良いのではないかユリシスも議会派との戦いの前に3人を救出するようにと言ってたわねでは聖騎士や白雄騎士団の方々は3人を救出に向かわれるのだなロッキンガムお前たちはどうするんだ 我々キャンシード軍はビクトリア議長の居場所を突き止めるキャンシードの大使として彼女たちの暴挙を止める責任があるからだそうか分かったではここからは別行動ということだなしかし聖騎士ゾディアとたちの居場所がわかるのか んでわかるんだよさすがは聖騎士特別な何かを感じる力があるのかしらね。今は戦士の力を信じよう。あまり時間はないぞ。ぎ議長アバロン内部に複数の戦闘員の侵入を確認しました侵入者だと転送装置は遮断されているはずなのになぜだあはは 理由は不明ですが侵入者が現れたことは間違いありません報告によると白洋騎士団及びロッキンガム率いる軍の勢力と思われます軍だとならばリンジーもいるはずだな議長リンジーは私のものだ邪魔をするなよ 止める必要はありません、マチルダファーリーを好きにさせておきなさいはそれにしてもなぜあいつらがこのアバロンに…彼らがなぜこのアバロンに侵入できたのかその解明は現在の優先事項ではありません我々が最も優先すべきはダークファルスケーブを復活させることそれまでは バーリーや騎兵を用いて敵を食い止めておくことですはっかしこまりましたジゼルからのエネルギーの吸収速度を今の倍いや3倍の設定になさいししかしそれはジゼルの生命維持にも危険が言ったでしょう今の我々の最優先事項はダークファルスケイブの復活だと 一刻も早くこの警部にエネルギーを充填する必要があります急ぎなさい承知いたしました だから兵士さんが来るまで帰って